湧いて出たのはなんだらば、可愛い子ちゃんの枕元、ケケケと笑うの誰だらば。機械怪怪妖怪だらけ、日本は妖怪吹きだまり。そこでエンマくん、そこでエンマくん、大暴れったらデロデロが。変な感じがしませんか？君が見ているこのテレビ、よく